皆さんこんにちは、みたみたんです。今日はブルプロ配信です。5日ぶりなんだけど、ブルプロやっていきたいと思います。あのね、裏でちょっとやりました。ちょっとどころじゃないね、22レベルまで上げました。青クラゲさんお晩です。22レベルまでね、ハンマーを上げました。テレハマーさんこんみたーん。まあ一通りというか、その結構カンストが50かな、そこそこ上げたね。冒険者ランクも5になったかな。6がねちょっと難しくてそこで止まってます。一応全部ダンジョン、最初のダンジョンに行くぐらい、3レベルか4レベルくらいまで触ったけど、まあハンマーが使いやすかったかなという感じになりました。ケンさんこんみたーん。みんなこんばんは。そこそこ上げてるよね。なんか強化とかもしてバトルスコアをちょっと上げたりしました。でね、その麻痺耐性みたいなのをつけて、6のクラス、冒険者クラスみたいなランク、冒険者ランクか、上げないといけないんだけど、麻痺耐性はついたもののめちゃくちゃ強くて普通に火力負けするので、レベルを25くらいまで上げてからチャレンジしようかなと思います。ちょっと待って、なんか左手がめっちゃ動くんだけど、やめて、勝手に動くのやめてください。ハンマーのリロードが思ったより前段消費できるからやりやすいね。前段消費してから綺麗にねリロードすると弾が2つ増えるみたいな感じだから、うまくさ消費できたら気持ちいいよねみたいな感じでちょっと今日はやっていこうと思います。さあ、さっきデイリーボーナスもらったから受け取って、今日なんだろう、採取素材選択なんかもらえるのかな、素材が。で、世話役の結晶編、何それ。まださ始めたばっかりっていうのもあって、この素材何に使うんだろうとかそういうのも全然わからないから、わかんないのはもう全部倉庫に預けておいてる。で、これね、私のフレンドカードを作りました。てか普通にさ遊んでたら知らない人にフレンド投げられたんだけど、ちょっとどうしようかなと思って放置している誰みたいな感じですね。まあもしやってる人がいたらフレンドになってくれると嬉しいです。 FF でもねフレンドになってる人はなってるんだよね、リスナーさん。まあやってますので、嫌じゃない方はやりましょう。私が裏でやってるのが分かりますよ。この人この時間にやって最終ログインこの時間なんだってバレちゃうけど、いいならね。さてと、シーズンパスは、あ、なんか上がってる、13。優勝プランに入るかどうかはちょっとまだ決められてないけど、これ後から入ってもまあもらえるから、まああと50日間続けそうだったら入ろうかな。 GC チケットもうさ、1万いくらだったか忘れたけど、猫耳と交換できるのよ。それを狙ってる。無料プランでいけるのかな。今7000ぐらいあったから、いけるな、普通にもらえるわ。そんなにできてないけど船飛ばします。お、いいね、ありがとう。お互いに生活サイクルが把握されてしまう。そうだよ、わかるよ。あ、この人この時間に帰る、それはわかんないかそれわかんないけど、この時間に寝るんだ、ふーんってなるわ。とりあえずなんか知らん人も多分出てきちゃうから、配信終わった後にこれ見るね。それまでに投げてくれると嬉しいです。さあ、あんまりさデイリークエストみたいなやつさ、そんなにがっつりはなくて簡単でさ、どれだったかな、これか、デイリー。普通にミッションクリアするのとエネミーを討伐する20体で終わりなのよ。早くない？もうログインするとかだし。ウィークリーももらったっぽいね。
1週ね、今週半週、あ、もう今週のやつ終わってんだ私。もう最初75回してる、うわ結構してるな。最初大好きだから。ネームドエネミー、強いやつね。倒したり、ログインしたり、ミッションクリア。シーズンクエストもまあそこそこまあやってれば終わりそうね。今日はレベリングをしたいということなんですけど、サブクエスト結構終わらせちゃってどうしようかなという感じです。一回閉じちゃったけどもう一回見て、あーこの辺とかちょっとやるか。レイクリッドコード追加調査を攻略しよう。インスタントダンジョンって言っていいのかな。 ID 行こうかな。あとこれがねネームドなんだけど、多分これ強いでしょう。アンドラボンチだったらそんなに強くないか。この辺人がいるんだったらちょっとチャレンジしてみてもいいけど、レベル差があまりにも離れてたらあんまり効かないんだよね、攻撃が。私の採取しやすくていいよね。フィールドで野良パーティー狩り、これ野良パーティー、パーティーに入るってこと。知らない人の、私いつも人が殴ってるの途中から殴りに行って、一発でも入れたらさ自分も参加したことになるじゃん。それでやってるわ。よいしょ。さてまあまず肩慣らしにレイクリッドコード、これすぐ多分終わっちゃうけど行きますか。コントローラーとねキーボードどっちも使ってやってるから、ちょっとコントローラーを準備します。5レベル差ほど、あ程度ならなんとかなる。 FF14 みたいな横殴り OK なゲームなのね。そうだね、基本横殴りするし、一発でも入れたらまあもらえるし、よく思わない人もいるんかな。あまりにもさずっと狩り場に人がいすぎたらちょっと申し訳なくなってどこ行こうかなって思うけど、狩り場というか普通にみんな用が終わったら去っていくし、そんなに気にしなくてもいいのかなって勝手に思ってます。はい、じゃあマッチング申請しますか。うん、あまり気にしてない、いいよね気にしなくて。私も気にしてないけど、これいいのかなってちょっと最初は思ったけど、なんか言われることもないし、まあされてもあ人が来ましたねぐらいだから気にしてないかな。ネームドが出た瞬間みんなでフルボッコするの、ほんと昔の MMO っぽくて楽しい。そうだね、みんなでなんかボコボコするの楽しいよね。ボコボコ、しかもさこれ結構まとめるじゃん。ちょ痛いんだけど、まとめない？結構みんなやっぱまとめるよね。進めなくなるとこまで一旦まとめて、そこで倒す。ここかな？ここで倒す？まだ進むのか。まとめができるのいいなーって思って最初びっくりしたけどね。あとみんなここ取らない、別に子宮だからいらないか、いらんな。こうやって学んでいくんです。そう、エリアまで進んで、ここかな、エリア。んてか私まだ、あ、ん、攻撃してなーい。まあ早いね、最初のダンジョンだから。これも、もうなんかさよならじゃない？倒さなくていいのかな。もう本当にもうみんなでさ駆け回るみたいな感じになってる。じゃあ倒した方がいいの？え、こいつ、あ、倒さなくてよかったっけ？あ、じゃ、誤爆しとる。あー、いいんだ。結構早いよねやっぱ。まあこんな感じだね、最初の ID はこうなっちゃう。
ブレブロ始まった頃はこんなに早くはなかったから、やっぱみんな強くなったね。で、ここ受け取らない。報酬プラス決まってるから、低レベルではちょっと受け取るのやめよう。ボードゴールした？あとなんだっけ、アドベンチャーボードが結構あって、有効にしてないと使えないから、いろいろありすぎてさ、何有効にしてたかとか分かんなくなっちゃう。めっちゃ多くない？コンプリートしてるのもあるけど、巨竜の爪痕を追加調査をインフェステのことを装備してクリアする。これインフェス、あー、必殺技みたいなやつね。半裸の男いたね。普通にさ、下着の人とかもいるから、最初に下着でキャラクリしちゃうと、その他の衣装途中までもらえないんだよね。途中まで進めるとなんか衣装もらえる気がする。確かレベルシンクされててもすごい、なんかみんな強いよね。なんかボードちょっと残ってるの気持ち悪いから終わらせておきたいな。これやるか。インフェステのことを装備してクリアする。感情石がもらえる。インフェステのこと、こんばんは。なるかみいぬまさん、こんばんは。ローマ字読むの遅くてごめん。こんばんは。最初に適当にキャラクリすると裸で放置されるの。そうだよ、ちゃんと服は着ようね。え、待って、インフェステってどれだ、どれでもいいのかな。下僕にメロメロ、インフェステのことってやつ、それともフェステちゃんだったらいいのか。ちょっともう一回ちゃんと見よう。どれだっけ、これか。あ、フェステのことを装備して、危ない。フェステのこと、ちょっと火力下がるが、これで、これね、巨竜の爪痕、マッチングいきます。あ、飲み物をさ、あんまり持ってこなかったから、ちょっと早めに取りに行かないといけないかも。よし、行きましょう。丸っ。誰か落ちた？これさ、たまにというか、なんだ、回線落ちしたらあれかな。あ、やばい、これまとめない方かもしれない。回線落ちしたらなんか死ぬのかな。ここなんだね。ここで、ちょっとターゲットロックをさ、使うと回避ができなくなるから私は使わないんだ。よいしょ。やっぱターゲットロックしない？そうだよね。ちょっと待って、一体だけでも回避できなくなるからな。弓の人とかだったらいいのかもね、ターゲットロックしても。弓もね、ハンマーを上げ終わったら弓をやりたいかもしれない。あ、ちょっと
っと。あとなんか言おうとしたの忘れたな。あ、そう、私結構裏でゲームしながら動画見たりとかしてたんだけど、これまあアクションゲームじゃん。アクションゲームだから集中しちゃって動画とか配信とか全然見れん。つけててもさ、あー手落ちた。こういうことになるじゃん。うん。いや私ね結構落ちるのよ。もう結構落ちてる。ここは落ちていいよね。むずくない？その地形覚えるのというか。落ちるんだよね。普通になんか ID で落ちるのやめてほしいけどね。だからまあそういうのもあって動画見ながらとかできんくて、配信とかも喋りながら結構むずいかも。アクションゲームは FPS とかもそうだけどね、なんかその脳のリソースが足りんかも。だからちょっと裏で集中してあげてるところはある。あーもうなんか落ちてった敵が、あれはいいのか。敵落ちてったらポイント入んのかな。よいしょ。移動長いからその間は見られる。そうね、採取してる時とかは見られるっちゃ見られるけど、ここ落ちるんじゃん。ちょっと待って、最近なんかリリースされたあれ、ホラーゲームあるじゃん、チラズアートさんの夜間警備だったかな。それをねやってる人を3回ぐらい見た、違う人。でも、まあ、ホラーだから、まあ、怖いじゃん。画面を見ないことによって声とかたまにチラッと見るだけで体感してるわ。たまにチラッと見た時にめちゃくちゃ怖いとこ映ると、あーって気持ちになる。しまった、今見るんじゃなかった。そう、夜間警備当てた。ビターンってなるの好きって、死んだ時全力で死んでたんだけど、あーもう当てた。ここは LB でしょ。強そう。気持ちいいね、ドーンとドカーンとするのは。そう、まあそのホラーゲームだけど自分ではやらないけど人のは見ている。前はなんか私が配信でホラーゲームやったのはピエンとパオンだけだった気がするな。その他のホラーやってない。なんか前ファズモフォビアに誘われたんだけど全力で断った。あー待って待って、やだやだ。ピエンとパオンはまあネタだからそんな怖くないね。まあ、追いかけてくるって意味ではちょっと怖いよ。ドキドキ感、鬼ごっこ感はある。別に恐怖ではない。あー近づいてしまった。回避できたようでできてない。あ待って、やばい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 。これ回復薬がモンハンみたいな感じ、支給品なんだよね。だから使いまくるともねマジでなくなる。ヒーラーがいるとありがたいんだけど、あーありがたい、やったけ。いると助かるとあー喋れない。いると助かるからという理由でヒーラーをやるのはありかもしれません。
よし、弓ね、助かるよね。もう次は弓あげる、やるんだったら。ツインテールのこのツインテールが揺れて今可愛かった。あー、どうしよっかな。まあ受け取っとくか。うん、今日まあ2時間ぐらいしか多分やらないから、一応ね。あとさ、レベル上がるときあんまり主張激しくないから、上がったんか上がってないかわからんくて、いつの間にかまあ20レベルとかになっててびっくりしたよね。なんかしれっと上がらん？結構上がるしね。気づいたら上がってるよね。なんかレベル上がってるんだけど。よし、これでアドベンチャーボードクリア。あと、こうどんどん溜まっていくけど全部終わらせたい。ちょっと残ってんだよね。しかもなんか最初のこれとかさ、カラーリングショップで染色をする。だから染色、初期装備の染色もったいなくないかって思ってできていません。この辺、これが新しいやつかな。今この装備、神の通い時スティンガー武器、メリソス川ね。ここでナップをめちゃくちゃ倒した思い出が、昨日の思い出が蘇ってきた。これがネームドか。アンドラボンチのネームド湧いてるかちょっと見に行こうかな。ネームドどこに湧くんだっけ。なんか待って、なんかクリアしてる、わかんないけど。なんか あれか、ドリンク系、ドリンク飲むといいんだよね。でも採取とかだった気がするんだけど、飲んどこうかな。ドリンクのなんだ、機械かわいい。リキッドメモリの瓶もらって、それに最終で貯めていくと飲めるようになるんだよね、お金払って。これでなんかコーストグラス、なんだ、新しいの飲めるようになるかな。アイテム販売額増加、アイテム販売額増加とかなんだ。なるほど。倉庫でのアイテムや装備品の売却価格を高くする効果があります。売るときにまとめてこれ飲んで売ればいいのか。とりあえず今飲んどいた飲んどいた方が良さそうなものは、今日なんか喋れんな言葉が足りんな。採取時間短縮、まあエネミーからのドロップ率、あ、武器クラフトか。エネミーからのドロップ率と採取だけ上げとこう。飲んどこうかな。なんか可愛いよね、カフェでスタバでなんか飲んだみたいな。スタバ行かんけどな。スタバ行く、みんな。なんか新作、スタバのさ新作情報だけめちゃくちゃ入ってくるんだけど、外出らんから。飲まん、たまに行く。まああったら入るわな。たまに外に出て時間潰す時とかは入るけど、外に出る時はもう用事に向かって一直線だから、まあ、最近はないな。学校帰りにとかだったらまああるけどさ。ネームドどこに湧くんだ。今湧いてる？
ネームド、この辺にってか湧くよね、ネームド。みんな待ってんのかな。おらんし。ちなみに音なき都っていうのが次のメインクエストで行くとこなんだけど、15分かけて ラスボスまでたどり着いたのね。よいしょ。でもクリアできませんでした。ラスボス強すぎて。最終ラスボスにたどり着くまでに回復薬全部使い切ったし、まあだからそれも25レベルになるまでちょっと待つかな。そうだよ、めっちゃ頑張って、まあ、15分かけて行ってさ、まあ多分これダメだろうなってちょっと思ってたけど、ダメだったわ。強いんだよ。だから本当にもう完璧にフルボッコできるわみたいな状態まで強くして挑まないとめちゃくちゃ時間の無駄になる。もう悲しい悲しい。普通にパーティー立ってるかなと思ったけど、まあなかったし、パーティー立てるのもなー、ちょっと怖いなーと思って立てませんでした。数人で行けば行けるよね。あれかな、ソロだとちょっと弱くなってたりするのかな。パーティーだと強いとか。パーティーシンクっていうの。ちゃんとロックボディ使ってる？ごめん、ロックボディって何？やばい、なんか使ってないかも。ちょっとロックボディがわかんないかも。なんだそれ。あ、もしかして技？あー、それにしていけばいいのか。ちょっと待ってね。あ、これね、あの盾が出るやつね、周りに。一定ダメージ無効か。え、待って、これ使えればスキル、あ、冒険者ランク6もいけるかも。ちょっと一個それ先にこれ変えて、でアンチパライズついてる。でアステルリーズのお姉さんから受けます。なるほどね、囲まれるときは使うと便利。確かに便利だね。火力でご利用ししようと思ったから最初はつけてたんだけど外したんだよ。キルもね、ちゃんと見た方がいいね。なんかやっぱりこういうときはこのスキルを入れるべきみたいなあるんだろうな。私普通にカードリッチ321で適当につけてるわ。まあその冒険者ランク6のクエストのモンスターは体力的にはそんなに多くなかったから多分いける。ちょっと昨日ダメだったんだけど、いきます。これね、地域エバーグリーン砂漠開放。へえ、砂漠いけるんだ、いいじゃん。着色染料セットは私あのオレンジが欲しいですね。道具屋に新アイテム入荷。しかも回復薬5個10個あればまた違った気がする。これ思うんだけど、3体出てくるの。魔法使いを先に倒した後に一番でかいやつ行った方がいいか。魔法使いがヒール使ってくるのは分かったから、そいつをね先になんとかします。一人なのにマッチング時間が長い。適正バトルスコアは上回ってるのに、スキルがちゃんと使えていないことによりとても難易度が高いです。これ時間かな。この時間やっぱり申請したりする人が多いから負荷がかかっているのかな。もう1分待ってるんですけど。そういえば21かな、水曜日メンテらしいね。朝かな。もうなんか突然の緊急メンテはなくなってよかったね。いつでもできる。ちゃんと告知メンテになってよかったと思うわ。
え、マジシャキるないじゃん。シャキるっていうのかな。さすがに長いよね。ちなみになんか昨日かなんかバグがあったらしくて、ダンジョンから出てこられないだったかな。私は申請しても一生エラー入って一回落としたもんね。これは普通に長い。職業によってはマッチングしにくい。いや、そんなことないよ。職業関係ないの、このゲームって。あんまり関係なくって、ロールがないんだよね。明確なロールがないから。それは、ないんじゃない？もうダンジョンから出れないじゃなくて、私ダンジョンに入れない。一人なんですけど、問題が起きたためマッチングをキャンセルしました。え、なんかさ、遊園地でも一人は早く回してくれるって言わん？あの、なんちゃらライダーみたいなやつ。ちょっと待って、一旦、取り下げ、あれ待って、取り下げることもできない？なんだなんだ。もう一回します。モンハンみたいに何人か集まればクリアできちゃう感じ？あ、いけた。このなんか冒険者ランクは一人でしか行けないんだけど、その ID みたいなやつは6人かなでクリアするって感じ。まあモンハンみたいな感じだよ。最初に支給品でもらえたものを使って回復薬とかね頑張るみたいな。ちょっとね、ちょっと待って使うの遅いんだよね。こいつをやって、あれ使えてる？使えてるよね。魔法使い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 、テンパっちゃってダメだわ。あ、ちょっと R と三角か。ちょっとまだ操作慣れてない。22レベルになってんのに操作が慣れない。まずい。よし、これで一体これでね、次どっちを倒すかっていう問題があって、こいつかな、さっき来たし。あ、でもこの遠距離攻撃がすごい困るし、近づいてても近づいてたりで困るし、めっちゃやだこいつ。めっちゃやだ。もう二度と会いたくない。お、盾壊れた。てか、よしよし。ちょっとね、マイクでね、自分の体力見えなくって危ないね。よしよし、これで、あ、倒した。よしよし、いいじゃん。やっぱスキルか、スキルがちょっとちゃんと理解度がなかったわ。怖い。でもこいつマジ、頑張って。あ、今チャンスチャンス。何してる？ちょっとあー、軽率に回避使っちゃうんだけど。よいしょ。なんかめっちゃ赤く光ってない？最初より。ガチーン。スキルによってボイスちゃんとついてるのおもろいよな。なんか新しく使うスキルとかマジで知らんこと喋るけんさ、びっくりするよ。やばいやばい、こいつだけ異様に硬いよね。なんかオイルビー来た。あ、ちょっと待って、そんな飛ぶ？おお、結構削れた。よし、あー、クリアできた。
やはりスキルでした。ハーマージャンプするの多いけど、たまに空中撃撃されるね。なんか叩き落とされてビターンになるよな。悲しい。よし、冒険者ランク6だ。やったー。次また7になるのも大変なんだろうか。よし、とりあえずクリア。ちょっとマイクの位置悪い。よっしゃー。ランク何まであるんだ？レベルは50でしょ？エバーグリーン砂漠。かなり広大な地域ね。今行ける場所でもさ、普通に30レベルの敵とか40レベルの敵いるから。行けないよ、まだ全然。危ないですよって言われても。なんかクエスト受けれるようになったかな。あー特にないね。ネームドエネミーマジで狙っていかないと出会えないからな。おこれね、クリアしたけど、ラッシュバトルね、あったな。そんなのもパーティーを組む。始まりの塔ってなんだろう、新しいやつかな。回復薬 G2、 そんなのも出てくるんだね。今 G1 だったんだ。ちなみにあれ、アドベンチャーボードどれ、なんか、あ、これ新しいのってことか。妖艶の谷、新しいところだ。結構広いんだね。まだまだ世界が広がりそうです。よし、デイリー終わり。早くない？もう40分ぐらいでデイリー終わったんだけど。このさ、なんか赤いマークがついてるとめっちゃ気になって消したくなるんだよね。だからいつもなんだ、倉庫じゃないわ、新しいモンスターを倒すと図鑑みたいなのにさ記載されるんだけど、これをね全部消していってるっていうの、押して見たよって確認していってる。受け取ります。まあメインを進めたいからどうしようかな。やっぱりレベ上げになるかな。それともあのスキルを使えば、あの硬くなるスキル使えばもしかしたらクリアできちゃう。いやでも不安だな。20やっぱ5まで上げようかな。途中までは見たけどもう放置。まあそうだよね。結構な感じでアイテム増えていくからさ、キリはない。これもネームドスプーキーゴート、ネームド系と、あとこれがねすごく難しかったの、なんかわかんないけど、サブクエの山賊がすごい強くて、今やったらいけるかな。これいってみよう。ラルパル、サブクエで普通にあのレベル帯合ってるのにめっちゃ強かったんだよね。なんかわかんないけど、スキルセットさむずいよね、いろいろあるし。好みなのか、まあ、調べたら正解じゃないけど推奨が出てくるのか。そうだね、20レベのあいつらだと思う。え、よいしょ、ちょっと倒してみよう。称号にさ、明日もログインしますってあんだ。宣言させられてるやん。あ、これ
21がレベルシンクだからもうシンクなんだよね。でも多分だけど私が挑戦した時は装備、武器以外の装備みたいなの上げてなくて5レベとかのつけてたからかもしれん。てかそうでしょうね、多分ね、多分そう。もういけるやろ。めっちゃムカついて、ムカついてね、放置してた。レベルシンクだってさ、L よいしょー。うん、スムーズで、やからすぎる。あのさ、これ AI 搭載されてるらしくて結構避けるんだよね、こいつら。やめてほしい。あっ、っかなんだけど、かわいそう。あ、そうだ、これあれないんだ、あの回復。やめてください。何体倒せばいいんですか。終わった、よし。いや、これがね、もう本当にダメだったな。え、おわ、え、は弱っ、雑魚じゃん。え敵の AI は賢くなくていい。そうね、余裕すぎ、マロタマジ。いや、こんなんじゃなかったよ、マジで。もうボコボコにやられて大変だった。超弱かったね。どうしちゃったんだろう。寝てないのかなこの前のあの時から夜通しで待ってくれてたのかもしれん。さて、うんー、で戻って報告。何だったかな、なんか届けてくれって言われて届けたら盗賊に襲われて助けたみたいな、そんなんだった気がします。あと報告して終わりかな。よしよし、結構もらえそうだったからもらいましょう、経験値を。コインって、あれ、あ、え、どここれ、こんなところに。コインってに行けばいいんじゃないのか、黄昏れてんのかな。ねえ、ちょっとさ、この犬じゃない、キツネ乗った時操作しにくくないちょっとね、あ、こっちじゃないかも。あー、もう一個先か。個人的にめっちゃ操作しにくいんだよね。だからたまにこれで間違えて崖っぷちに行った後に戻ろうとしてそのまま落ちていくことよくあるは綺麗だし、確か泳げるよね、これ。泳げんのかな、イエーイ。あ、泳げるわ。あ、でもこの後どうすんのあ水のテクスチャーいいな。うちが緑っぽくなるんだね、これいいな。ちょっと参考にしよう。 3D の参考にもなっていいわ、アンリアルエンジン。ゲームはアンリアルエンジンか。よいしょ。最近のモンハン、そんな軌道の犬乗る。あー、そういうのやっぱ参考にされてるのか。私 FF のマウント
しか乗らんからめっちゃ変な感じする。商売的に知られちゃまずい手紙。FF のマウントはさ、普通にプレイヤー操作と一緒だからね。はい。やっぱり黄昏れとる。あ、でもちゃんと報酬もらえるんだよな。報酬やらんって分かった。よーし、あ、もうちょっとで23レベルになりそう。じゃあなんか普通にアドベンチャーボードも新しいのもらったな。お、採取系じゃん。初段エネミー討伐する。で、交易ガイド、この辺行くか。リッツェ攻撃、攻撃じゃない。難しくないな、お前。こっか。ここで行ける？採取する。ここに、なんかトンボみたいなのいたっけ？ヤンマ？なんだっけ？結構さ、マップも高低差があって、あの道覚えるのすごい大変。何回か行くところはだいぶ覚えたけど、マップに高低差書いてないじゃん。だからここはどこってめっちゃなるね。今あの左上のマップに倒すべき対象書かれてるけど、上なんだよね。で、これをご飯おじさん、無償で飯をおごってくれるおじさん。どう行くんだったかな。なんか、あ、採取採取採取しなきゃ。なんか追いかけられてるからいいや。こっち、こっちか。採取したいけどなんか追われとる。よいしょ。ぶよこそ。よいしょ。このマウント乗って降りてみたいなのも結構操作慣れるまで大変だった。まあ新しいゲームなんて基本そうだよね。あと普通に走り抜けた先で止まれずに奈落の底に落ちていく。ここに落ちるのやめてほしいわ。ここから上がれるかな。めっちゃ遠回りしとるかもしれん。なんか違うとこ来たかもしれん。あ、でもこっちだよね。合ってる合ってる。あー、来た来た。こうです。あー、怖い。アドベンチャーボード、これね、見ながら。反対側の方がいいな。うん、あ、いけるか。マップは一回ぐるぐるして覚えると楽。あ、一旦ね、冒険してね。それはそうだけど、まあ採集とかクエストを受けてる、受けながら覚えてるわ。大体覚えたけど、まだね、落ちる。覚えても落ちるわ。勢い余ってね、ちょっと。この辺とかマジで嫌。この辺は落ちても死なんか。いつもね、まだ考えながらスキル発動してるから、喋ってたりすると、ちょっとわけわからんのを忘れてしまう。あと割とチャージ忘れる。あ、怖い。挙動がさ、あれよ、スキルの挙動が怖いんだよ。
後ろに下がったり前に飛んだりするじゃん。マジ怖い。止まらんもん。自分の意思じゃ止められんからさ、びっくりするやん。ここは、あー下降りるのか。こっちほい。ジャンプからのなんかすごい決まったーみたいな後からすごいかっこよく決めたのに、奈落の底にそのまま落ちてってペタンって死ぬ。かわいそう。ヤッホーとか言いながら落ちてって死ぬ。かわいそう。結構高所多くない？もうちょっとなんか丘ぐらいでいいよ。最初のところでも落ちるじゃん。最初のエリア。パリーンっていうのちょっとびっくりするな。な。一発殴らせろ。全然殴れ。あ、これ下か。もう上張ってた方がいいね。戻ろう。結構すぐ湧くから、そんなにカリバー争いにもならなくていいよね。めっちゃ湧く。倒したら倒した分だけ湧く感じあるわ。だから自分が目当てのやつじゃなくても倒したらその分エネミーが湧くから、倒し続けるのがいいみたいな感じが、体感ね、そんな気がしたんだけど、どうですか。ボイスかどうかは分かんないんだけど、たまにさ、お母さんと同じじゃないわ、お母さんに似た声がするから、お母さん喋りかけてきたんかなって思うけど、家にお母さんいないんだよね。お母さん喋ったみたいな。何の声なんだろう。このゲーム結構キャラクターが喋るからちょっとびっくりするんだよね。突然の ASMR みたいになって。あとモンスターの上でジャンプできる。モンスターの上でジャンプジャンプジャンプ煽っとるみたいな。砂漠に行ったら奈落減る。あ、そうなの。あ、こっち行けんくらい。あ、なんかある。よいしょ。砂漠も行った？そんなに進んでないって言ってたよね。あ、てかもう倒し終わってるじゃん。あ、やめてください。次採取と貝殻ね、下に行かないといけない。ということは、まあ、貝殻を採取すればいいということで、これいける？下いけるか。ちょっとじわじわとじわじわと落ちて、この木々がさ結構生い茂ってるから知らんでね、突然落ちて死ぬことあるね。何言ってるんだ。お母さんは3年前に亡くなっただろうみたいな落ちじゃないんです。それはホラーだね。見守ってくれていると解釈することもできる。いや、実家にいますよ、実家に。一応存在してますよ。だからこそ怖いよね。声がしたらさ、え、来たみたいな。怖いわ。3分の2。知らん人がさ、喋る。知らん人のキャラが喋るから、
めっちゃびっくりする普通に。ちょっとホラーかもしれない。大使はあと4つ、貝殻1つ。砂漠行ったことない。じゃあ今度行ってあげるわ。もう行けるんでしょ私。どこから行くかも分かんないけどね。てか多分行っても死ぬよね。なんか脅されたもんね。ちゃんとしていかないとダメですよみたいな。え、意外と割れた貝殻もらえないんだけど。結構レア系？出なくない？タワーロックとかでもいいんかな？地域名か。初期エリアの南西の方がやばい。そうだよね、あれ知らんでさ、あの初めてやった時にエリア移動したら40レベとかで2発、2発じゃないわ、1発食らったら死んだよねあれ。マジでひどすぎる。なんかデッドラインじゃないけど、ここから先は40レベだよみたいな、あなたはまだいけないよみたいな、そういう親切があってもいいと思うんだ。罠すぎた、怖っ。いや、こっち、ちょ、採取場所なくなっちゃった。こっち行くか。これ降りたらダメじゃない？これ降りたらダメじゃない？ちょっと待って。こういう時は、あの、乗り物から降りないと私は落ちます。レベル差ありすぎて殴ってもゼロとか勝ち目なさすぎた。あ、ゼロとかあるんだ。なんか3ぐらいの1桁はあったけど。レベル差やばいね。あ、こっちなんもなかった。攻撃通らないからね、レベル差あると。まだ湧いてないかー。なんかエビキノコって美味しそうじゃない？パエリアみたいな。あれ待って、ここ以外に、あ、こっち側も対象なのかな？採集。貝なさすぎ？ちょっとあっち行こう。前々回ぐらいからマイクのね、フィルターというかノイズキャンセルを変えたんだけど、結構これが有能でさ、優秀でさ、マイクの前に手が挟まったりとか、手が挟まったり、なんか口を覆ったりとかするとめちゃくちゃノイキャンさせられる。こうすると多分あんまり聞こえないんじゃないかな。そうでもない？ノイキャンされるくない？こうして喋ったらノイキャンされてる？なんかアーカイブ見て思った。やばい、猫。この猫かわいい。この猫かわいい。ちょっと。あ、SS の問い方わかんない。かわいい、今日の猫。ね、ちょっと難しいんだよな。どうだったっけな。回転。仮面ライドが L1 と R2。R2。なんだ。L1 と L2。ちょ。え、むずくない？普通にむずいんだけど。エビキノコ。トリコに出てきそうかも。確かにそれはそう。パンツ見えてるかも。あ、やっぱり若干ノイキャンされてたでしょ。なんかちゃんとマイクの位置考えないといけないんだよね。パンツ、もし上からのアングルとか行きたいんだけど難しいんだけど。あ、なんかいい感じになってる。あ、いいじゃん、いいじゃん。あ、いいですね。で、傾けるか。あ、え、ちょっと待って。マ
マジでむずいのこれ。こんなもん。高原とかあったっけ？高原の設定はないんだっけ？ちょっとわかんない。で、UI を表示。L1 と、シェア。はい、猫こっち。あ、いいですね。あ、違う！間違えた。違う！ちょっと待って。普通にアルバムに入れようと思ったのに、消しちゃったんだけど。安心してください。履いてますよ。履いてる。履いてるから問題ない。あ、こっち向いて。もう一回。SS ちょっと癖があるから取りにくい。UI 表示。で、UI 表示にして、これを押して、あったよかったよかった。どっちがいいかな？右にしようかな。青いし。これか、これで、あ、いいじゃん、これ。最初のやつじゃん。今か。ちょっとまあいいや。で、これで、アルバムに入ったので、このコミュニケートにおけるわ。これ、ここ変えるか。これ。猫ショット。え、いいんじゃない？この写真、もう全部撮るの大変だったからね。気づいたら日付変わってんの。大変でした、かなり。これが進んだ？ああ。ちょっと大変じゃない？スクショ。まだ貝殻。あ、貝殻か。貝殻と、採取が終わってなかったところだったね。その途中に私は猫を見つけて、駆け寄ってしまって、こっちでも猫がいる。猫じゃなかった。なんだこいつ。鶏か。色やば。ちょっとよく見えないんですけど。色、猫じゃん。猫のような色した鶏。似とるね。貝殻ないんだけど。あ、よしよし。で、リッチェ交易ガイドのエネミーを討伐する。あ、マジ？この辺、エビキノコ。エビキノコ食べたくなってくるね。この辺借りにくいから、やっぱりさっきのところが一番借りやすいな。あ、こっから上登っていけばいいか。下に行く場合はもう一個のポータルがいいけど、上の場合はこっちからの方がいい説ある。で、道中のやつを倒していく。え、何？都会では黒猫と思って撫でようと思ったらアフロのズラだった。そんなのが落ちてるってこと、やばいね。なんかあれじゃない、切り株だったとか、あとはビニール袋だったとか。ちなみにうちの近くにはガチ猫めっちゃいる。めっちゃ猫いる。めっちゃいる。でも野良猫は触らない。ダメだよ、触ったら。なんか汚いじゃん。猫カフェ行こう、猫カフェ。友達ん家の猫は出てこないし、人見知りすぎて出てこないから。あまりにもさ、もう一瞬なんかその残像は見たことあるから、でもいるかどうかちょっと確信持ててないから、虚無って言われてる。だから虚無飼ってるって言われてる。ちょっとまだ、いると断定できないわ、あれは。いるんかわからん。いるらしい。なんか猫の皿とかあるし。ああ、怖い。マジ落ちるってここ。ああ、もう怖い。自分で押してるんだけどね。
でもなんかその怖いわ。びっくりした。自分で押してるんだけどまだ結構無意識だからさ。よし。噛まれたら病気になりそう。まあその野生の動物はマジで触らん方がいいよ。命が惜しかったらやめときなみたいな。猫の残像見るくない？なんかめっちゃ早い、めっちゃ猫って感じの。人懐っこくない猫ってマジ残像。猫以外の動物かもしれない。確かにね、イタチとかかも。猫って聞いたんだけどな。いやーでも最近猫触れてないからちょっと触りたい感じはあるんだよね。昔ね、そう思い出したけど、猫カフェにまあ行った時に入ってすぐ、まあ、ソファーに座ったのね。猫眺めるかと思って、そしたら座った瞬間白い猫ちゃんが膝の上に座ってきて、もう3時間ぐらいそこから動けなかった。一緒に寝てた。あれは可愛かったな。人懐っこい猫いるよね。なんか動けんよね。もう出ていけない、出ていけなかった店から。タクシーすぎん？初回のお客様の膝の上に乗る、出ていけないじゃん。プロだよね多分。猫、猫カフェのプロいた。また行きたいな。どこだったか忘れたな。でもどこだったか、関西だったか関東だったかわかんないわ。でも関西、いやーわからんわ。なんだわからん。調べたら普通に結構猫カフェってありそうだよね。家の近くとか保護猫カフェとかもあるもんね、田舎とかだと。多分保護猫も可愛いよな。赤ちゃんとかめっちゃ暴れ回ってて、赤ちゃん里親募集中とかしてて。でも生き物飼えないからね、マンションやし。一軒家やったとしても世話できないと思う。昔猫預かってたことはあるけど、餌あげて、まあ、トイレ掃除してぐらいしかできないから、やっぱ毛並みが悪くなるじゃないけど、トリミングとかしてあげないといけないんだろうね。あと3体。あ、ブラシはやってたかも。でもなんかその毛が絡まってもう取れないの。だから、まあ、汚れた時に洗ったりとかしてたけど、あんま洗うのも良くないしさ。これ毛切ったりとか一回した方がいいんかなみたいな。まあそのまま飼い主の元に帰ってったからどうなったかは知らんけど。よいしょ。あ、でも飼うなら犬かな。うわ、なんかめっちゃおる。なんで？びっくり。誰か連れてきた？犬頭いいから、多分頭いい犬飼って朝起こしてもらって散歩連れてってもらってご飯作ってもらう。あれ？犬じゃないのでは？いや、マジご飯作ってほしい、ほんとに。ラッシュバトル初段をクリアする。ラッシュバトルね。ラッシュバトルって報酬美味しかったっけ？ラッシュバトル
ミッションあれ。ああ待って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 マジ待って。なんかさあ裏見てるときに襲われててもわかんないんでやめてほしいんだけど。なんかせめてボイス流してほしい。やばいみたいな。死にそうだよみたいな。ちょっと言ってほしいわ。気づかんさすがに。ラッシュバトル初段をクリアするね。マッチングする。あ、結構もらえるっちゃもらえるね。ラッシュバトルで。第2弾もいいな。ちょっと待って、初段でいいのか。初段ね。初段いっとくか。戦闘中なの私。もしかして死ぬ？あ、死ぬかも。ちょっと待って。ここ湧くんだね。一旦町戻ろう。町戻ったら回復するっけ。よいしょ。あ、やめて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 。あ、お前はちょっと待ってほしい。普通にやめてほしいんだけど。迷惑です。あと1秒とかで殴られても結構いけんだけどね。よいしょ。ちょっと飲み物持ってくる。なくなっちゃった。大事に飲んでたんだけど。ちょっとこれを見ていきます。ただいま。よいしょ。黒酢を持ってきました。黒酢じゃないわ、リンゴ酢だ。リンゴ酢、リンゴ酢とヨーグルトを持ってきました。あ、ちょっと顔なかった。持ってきました。はい、食べよう。この時間ちょっとお腹空くよね。でもあんまりがっつりしたもの食べると寝れなくなっちゃうから。ヨーグルトうまい。これ右手だから映ってないけどさ、普通にこの
プーン持って食べる感じがちゃんと適用されるね。左手で食べた方が強いと。左手結構食べてる感出るんだけど。おもろい。ちゃんとトレースできてるよね。もぐもぐしてるんだけど。ヨーグルトって朝のイメージあるけどね、夜に食べてもいいわ。逆になんか朝は春雨、スープ春雨を食べてる。素手で食事するインド人みたいになってる。まあね、確かにね、今カレー食べてるから。そういえばさ、無印のカレー食べたことある？結構種類あるんだけど、種類があるんだけど、この前バターチキンカレーを食べました。今までに食べたことあるのがバターチキンカレーとトマトキーマかな。この2つで比較すると、私はトマトキーマの方が美味しいかなって思った。他のは多分試してないから、一旦全部試してから、まあなんか好きなの決めようかな。そんなにいっぱいあったっけ？なんか4種類ぐらい。よし、食べた。何しに来たっけ？何しようと思ったか忘れたな。アドベンチャーボード進めてた。あ、ラッシュボトルか。そうだ、ラッシュボトル行こう。やばい、冷たいもの食べたから咳がめっちゃ出そう。無印のカレー食べたことない？なんか結構昔じゃないけど、ちょっと前バズってなかった？無印のカレーがうまいみたいな。ちょっと食べてみて。最近なんかコンビニとかにも無印置いてあるから。待合室に案内されました。座って待ってよね。なんかポスターがムキムキマッチョなんだけど。ブルプロさ、結構男キャラもいるよね。とかズボン履いてなくない？モロ履いてない人いる。履き忘れたんかな。よいしょ。あまりレトルト食べない。なるほどね。私さ、作るときにカレーをね、好きなルーがあって、ルーはなんだっけ、栗原さんのカレーみたいなルーが好きで、それを使ってる。もしかしてスパイスから作るタイプの人ですか？スパイスからはさすがにチャレンジしたことないや。好転しちゃった。レトルトもたまに食べると美味しいんだよな。スパイスから作ってね、ほんと？固形のルーじゃなくて、粉のカレーなんだけど、栗原さんのカレーみたいなやつ。溶けやすくていいしね。カロリーもね、低めだよね。あー、辛口と中辛のブレンドね。これやるよね。よう、夏はやっぱり野菜カレーかなー。
昔ココイチが大好きでココイチばっかり食べてる時もあったけど、もう何年も食べてないかも。てか近くにココイチがないんだけど、あったらめっちゃ食べてたかもね。あとマクドナルドとかもめっちゃ食べてたんだけど、もう食べなくなった。あの逆流性食道炎になってから食べなくなった。痛いんだけど。痛くはないか。あとやっぱ夏になったからそうめんがいいよ。そうめん、ツイッターで流れてきたのがさ、そうめんと、そうめんをトマトと、ちょっと待って、どうしよう、受け取る、受け取らない。トマトとめんつゆとにんにくと、それくらいかを混ぜたスープみたいなのにそうめん混ぜて食べると美味しいみたいな。美味しかった。今日食べたけど美味しかった。にんにくチューブだね。にんにくチューブを1センチぐらい、あとなんか水と、何入れたっけな、めんつゆも美味しかった美味しかったです。そうめんはね、めっちゃ食べよう。よし、アドベンチャーボードクリアー。なんかもらったぞ。敵鍛える、これ敵鍛えちゃいそうじゃない。大丈夫。なんか3日間限定のバフみたいなのをつけてるはずなんだよね。どこで自分にどのバフがかかってるかって、どこで見るかわからないんだけど、どこで見るんですか。わからない。もっと見やすいとこに書いてほしい。どこですか。なくないですか、スキルボード。あ、こっち違うか。アビリティ、あ、その他効果かな、あったわ。残り18時間か。敵討伐時の獲得経験値上昇、ミッションクリア時の経験獲得経験値上昇、これをね発動してるうちにやっとかないともったいないよね。つ効果ここにありました。ちゃんと発動中だね。さてと、気づいたら23レベルになってました。え、なってた、うん、なったっけ。あ、もうわかんないわなんかぬるっと上がるよね。なんかアドベンチャーボード進めるか。これ終わりそうで終わらない。ネームどう。やばい、待って、なんか腕の筋肉が勝手に痙攣してる。ちょっと落ち着いてください。静まりたまえ。左腕が うずくな。なんかちょっとやめてほしい。エルダーゴブリン、あ、これやろうかな。アンドラボンチのエルダーゴブリンとエネミー討伐、これしよう。ネームドア出てくれば。あ、これ見たことあるぞ。赤い飛沫、なんか村みたいなとこに出るやつだった気がすんな。アンドラボンチ行きましょう。あ、なんか、あ、これか、ここに出るってことか。ちょっと、ぬるっと上がるのはいいけど、ぬるっとスキルを覚えるのが許さんそうね、なんか気づいたらなんかできるようになってるみたいなやつ結構多いよね。静まれ我が黒竜、暴れる、暴れてしまう。どこにいるんだろうな。奥の方か。うん、
アドベンチャーボードじゃない、あ、新緑の重装毛皮のやつだ。村みたいなところだったはずだから右側かな、こっち。ちょっと待って、カメラ引きたい。まだね、敵もどこにいるかとか把握しきれてないし、あとクエストでね、どこか分かんなくなった時にまだ情報がなくて、たまに積む。こいつだ、ナナレベだ、弱じゃん、弱弱。赤い飛沫湧くといいね。エルダーゴブリンだけでいいのか。もうこれ反撃させる暇もなくどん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 殴っていってる。ランブルボーが超見てる。ああ、ボックス落ちてますけどこれいらないっすかみたいな。もう襲っても来ないしな。ああ、目悪いのか、なんだ、目悪かっただけか。視界に入ってなかった。あれだね、レベル差で劣ってこないとかはないんだね。あ、ちょっと、ね、今のは目悪かったでしょ、さすがに。なんかよそ見してたよね、普通にね。私のこと見てなかった。よいしょー。まあこれはすぐ終わりそうだな。あ、これ巣じゃん。巣集落。この中入ってっちゃおっかな。たまになんかレアアイテム落とすよね。あ、ちょっと強い。巣に入るとちょっと強いぞ。これ強いな。エルダーゴブリンあと2体。あっちにいるな。よし。あ、アンドラモンチのエネミー討伐する。これは今クリアしたことによって解放されたのかな。今から。結構さ、ツイッターでブルプロの情報回ってくるんだけど、その先のもう40レベとかの情報で、あ、これ便利なんだろうな、覚えとこうって思うけども、覚えらんないよね。一応ブックマークしてるけど。なんか出た。めっちゃレアじゃない？あ、へえ、めっちゃレア。ん？装備から？アドベンチャーボードをちゃんと解放しておきましょうねみたいな、ちゃんとランク上げとこうねみたいな、なんかわかんないけどあったんだけど、街灯じゃなさすぎてまだいいかなって思ってる。さっき7でそこ行ったら囲まれて落ちた。私もなんかになったな、それ。めっちゃ囲まれるよね、弱いやつには。めっちゃあれかな、集団で弱いやつ狙うタイプのやつら。私の時ちょっと一瞬目悪いんだよね、なんか。めっちゃレアドロするじゃん。もうスキル使うのめんどすぎてさ、普通に殴っちゃう。あ、なんか宝箱ある。この宝箱さ、宝箱というよりかはなんかエリクサーみたいね。よーいしょ。あ、てかなんか湧いてない？あれ、赤い飛沫とかじゃないの？あ、ちょっと待った。
あれどうすんだっけ、オートラン。こうか。こうか、こうか。あ、湧いとるやんけ。降りちゃった。ちょっと待って。間に合う？あ、これ、あ、これ、新緑の牙。お、お前を待っていた。15レベル。あ、ちょっとなんか出てる。ちょっと。これは、ターゲットしてもいいかもね。普通に殴ってスキルが来たら撃って、R1 って言うとなんかヨーグルト思い出すな。ヨーグルトだっけね。そう、余計なことを考えながらいつもゲームをやってます。で、15レベルって言っても結構ネーム度硬いよね。15レベルじゃないだろう。攻撃力は15レベルなのかな。硬いが？みんなでやってる感あっていいね。パーティー組まなくても普通にアイテムじゃないけど、一回殴れば条件達成するのが本当に優しいと思う。ああ、弾切れに気づかん。こんだけさ、エフェクトとか、音がすごいと、いろいろ、注意、なんだ、注意力が散漫になるわ。倒せ倒せ。一瞬さ、敵の攻撃か味方の攻撃かわかんない。この LB すごくない？これパーティーメンバーじゃない人以外の演出切ることできるのかな。さすがにできそうだけど、これはこれで派手でおもろいけど、結構画面うるさいよね。音もうるさいけど、よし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 。よし、開ける。で、出たー。なんちゃらかんちゃらのなんちゃら出たー。なんかわからんけど出たー。なんやったっけ。途端に静寂が訪れました。あれ、これじゃない。ん？あー、クエストか、普通に。あ、これだわ。あったあった。自分以外のエフェクト設定できる。あ、マジ？ネームだなわけ、チャンネルで違う。ああ、そうだね。チャンネルで違うと思うよ。てかさ、自分がどこのチャンネルにいるかっていうのって、わかるの？見れるの？ね、待って、なんか。着色、さあ、セレクト、この3つしかないんだけど。あ、チャンネルさすがにわからん？あ、めっちゃ選べる、めっちゃ選べる。はぁ、さっき配信前にちょっと寝てたから眠いわ寝てたから逆に眠いわ。クエスト系でマップじゃなくてアドベンチャーボードをやりたいので。あれは寝すぎ。なんかさ、15分仮眠した方がいいよって言われたから、45分仮眠してみた。いやー、気持ちよかったっすね、45分は。これやろう。12体だから、あと18体。エネミー討伐した後に次考えようっと。あ、なんかいっぱいいる。アキン。あ、ちょっと。
ミンスター、なんて読むこれ、給料違うか、他赤い飛沫ここじゃなかったっけな、違うね、今はステリアでバハマール、あれ、なんだっけ、ミンスター、あ、ここか、あ、こ、隣ね、はいはい、次隣に行こう、でも別に隣、あ、倒してから隣ね、初期マップの右上でした。15分から20分ぐらいがちょうどいい。いやー眠くてさー、まだ配信まで、あ、15分で一旦起きて、いやまだ15分経っても9時で寝て、でまあ45分寝てしまった。ちゃんとがっつり覚醒したのは9時半ぐらいだった。午前中に起きると眠くなるマジで。でも別に昔からそうだよね、普通にさ学校行ってた時とかも眠かったもんな、朝起きて給食食べて眠みたいな。ツイッターでは言ったけど、普通に昼に昼ご飯時間に登校して、その後の授業に寝るとかしてた時はあった。昼飯食いに来るやつって思われてたかもしれん。学校なんだと？なんだと？昔の話で。お弁当を作っていましたね。なんか途中から給食になった気もするけど、最初お弁当だって。でもなー、なんか途中で作られた給食センターの給食はあんま美味しくなかったんだよな。ちゃんと卒業できたのね。できたよ。別にちゃんとテスト点取って出席日数ギリギリだったらクリアできるからクリアできる、ゲームじゃないんだから卒業できますよ。ちゃんと確認して、出席日数足りないからちょっとおいでって言われて、あ、行くか。でもまあそのおかげでというか、芸能界行きたかったからさ、東京行ったりしてたんだけど、まあ、結局会わなかったからやめたけどま、楽しかったな、普通に学校サボってよかったわ。途中からね、そう、給食になったんだよ、なんか。楽だけどね、朝作んなくていいから、あれ、弁当。ただ、まあ、好きなものは食べれないから、あ、ちょっともう倒し終わってる。それだけちょっと。まあ、ランダムに楽しむしかないじゃん。あー、今日はなんか、貝のパスタか、みたいな。ちょっと海鮮の気分じゃないけど、まあしょうがねえなーっていう。給食何が好きだった？
夕食あんま覚えてないかな。私もあんま覚えてない。なんだろうな、自分で言っといて。なんだろうな、地味だけど、ね、あれなんだろうな、あ、揚げパンね。揚げパンはまあ大体みんな好きだ。あれはうまいぞ。私はなんかいりこと、いりこだったかな、わかんない、木の実みたいなのとほうれん草みたいなののさ、あえ物あったくない、あれ好きなんだよね。めっちゃ地味、みんな好きじゃないやつ。逆にみんな好きじゃなさそうなやつ。なんかナッツとほうれん草とごまのあえ物みたいなやつあんじゃん、あれ美味しくない？おばあちゃんかな、あれ好きなんだよな。あれなんだろう、あったよね、あれの料理名気になるんだけど、調べていい？あれって料理だよね。料理で、料理じゃないもん出ないんだけど、違う違う。給食、あれ何、あ、アーモンド、ごまのあえ物、ほうれん草のナッツあえ、あー、あ、出てきたかも。ほうれん草のナッツあえ、ちょっと待って、ほうれん草のナッツ出てきた。そうそう、これこれこれ好きなんだよね。これ好きだよ。あ、家で作ろうかな。これね、いいよね。なんかおばあちゃん家行ったら出てきそうなやつ。後ろにウリボが。どうしたの、ウリボちゃん。後ろにそんな。ねえ、かわいいね。死んじゃった。でもまだいっぱいいるから大丈夫。大丈夫。あ、3体もいる。大丈夫、大丈夫。大丈夫だよ。まだ3体いっぱいいるから。リスポーンするから大丈夫。湧かないね。ネームドは。そんなに。とりあえず、これクリアして。まあ、ネームドはそのうちかな。あれ？あ、待って、ボード進行中じゃなかった。クリアしたと思ったのに、ボード進行中じゃなかっただと？ちょっと待って、こういうことがあるんだよなぁ、マジで。ネームドだから、どうせやらないと思って。マジかーん、最悪。一回一回、なんかその、ちゃんと見ないとダメだな。リザードゴーストを討伐する。あー、でまだ、まだじゃないわ。もう12時45分か。最後にさ、私がまだクリアできてない、音の都、音なしの都、音なき都、あれを一旦チャレンジしてから終わりたいな。一人で前やった時は、ボスに行くまで15分かかったから、まあ、もうちょっと早く行けるんじゃない？15分、20分ぐらいで終わると思う。ので、行きます。行きましょう。ご飯食べよう。あ、間違えてさ、攻撃しちゃうんだよね、これ。喋りかけようとして。腹は減ってるは力の源だ。頑張れよ。この飯って何分有効なんだろうか。何の話してたっけ。ちょっと一旦さ、あ、ここにもいた飯おじさん。あ、たまに殴っちゃう話か。パーティーやるかどうか見よう。クエストかな。あ、違うか、クエストじゃないわ。なんだっけ？ミッション？ストーリーとかないの？イベント？
ちゃんとネームドエネミー湧いてますって言ってくれるんだね。小さき、なんかわかんないけど、多分これ入れないやつ。カニクモ狩りレベリング。いいね。砂漠盗賊。あ、一緒にレベリングしようとかもあるわ。あ、チーム募集とかもあるね。チームって入ったらやっぱあれ？パーティー組んでみんなで一緒に行こうみたいな感じなのかな。ないっぽいか。うん、まあ一人で行ってみましょう。適正バトルスコアは超えてるし、リベンジです。待って、なんかこのネームとなんだこいつ何。ちなみに知らんやついる。わかんないわかんない。まだ関係ないかな。あれこれ、あれミッション、これどうやって見るんだ。やばいやばい、どうやって見るんだこれ。どうやって押すんだ。どうやって押すかわからん。戻れん戻れん。開けんな、開けん。え、待って、どうやって開くこれ。さっき開けなかったんだけど、びっくりした。報酬はもらえるんだから殴ればいいのに。あ、そうなの、知らなかった。あ、そうね。なるほど。ちょ、これ見たからスキップします。私22レベルだったか。めっちゃレベル差あるように見えたわ。NPC 回復してくれるっけ。あ、めっちゃ早いかも。なんかわかんないけど、あ、強くなってるなってるなってる。防具の概念無視してたな。下にいるやつ無視していける？おいで早くこっち。なんか絡まれてるね。あ、ちょ、え、結構この爆撃効くんだ。爆弾？え、めっちゃ無理。え、超頑張っとる向こうで。はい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 、今行きますよっと。全然いけるね。めちゃくちゃ苦戦したんだよ本当に。雑魚から何まで15分かかったからね。多分掃除、掃除じゃない装備をねちゃんとしてなかったと思います。とちゃんとリロードできてないとかがまだありますね。と技空振りしたりとかね。もうちょっと上げしとこう。このティニスちゃんがタンクの役割だからいいよね。ヘイト取ってくれる。まあ15分もかからなさそうだな。やめてください、落ち込んな。
よしよしよし。明らかに前回より早いぞ。回復薬は大事に使いたいんですけど、あったあった。そうだね、余裕じゃないけど。春あんま使わない？結構威力あってびっくりしたんだけど、あんま使わないからさ、私も。ちょっと。力は60秒？この盾は。あ、やべ。この辺になんか入ってるといいな。たまにさ、タルー殴ってなんか入ってるかなって見ても何も入ってない時が続くと、もうタルー殴るのやめようって思って終わっちゃうんだよね。入ってない。あと、ういしょ。なんかこの剣みたいな敵かっこいいよね。武器に魂宿ってる。いやー早いよ。これは15分かからなさそう。ちょっとこの辺も一応開けるけど。いやー、この盾便利だね。あの、ここになんかある。よし。防御力大事だったね。確かハンマーは一応まあ、ロールで分けるならサブタンクみたいな。いや、こいつもマジ時間かかったよね。よし。畳かけましょう。ハゲ取ってもらってもうよろしい。これさ、爆弾いけるじゃん。爆弾。当たった？当たったか？てか普通にめっちゃ速い。強くなったな。うわー、速い。超速い。マジでもうちょっとじゃない？まあ、さすがにあと5分で終わらなさそうですね。このさ、エネミーの名前の前に星がついてるの、ちょっとハンドルネームっぽいなって思うの私だけかな。あべべべべべべ。星ついてる。あ、リザードゴーストってこれか。これフィールドにいたっけ。いたかもしれん。逃げるな、漆黒の堕天使。てかさ、その称号あるらしいよ。なんか称号でランキングの称号かな、そのソードついてるよ確かね。称号にソードつくらしいって聞いたんですけど、なんか選ばれし、ハンマーに選ばれし者みたいな。いや、ハンマーってなんかダサくない？他のやつ全部さ、漢字なのにさ、ハンマーってなんか嫌だなって思った。うん、あるよ、このゲームでよ、このゲームで。あー、もう殴んな、触んな。痴漢です、この人。あるらしい。ランキング報酬ってなんかあるのかな。
ランキングでなんか始まんのかな、よくわかんないけど。あーもうチコバイバイ、こいつ頼む、こっち来んな、背中見せるのよくなすぎる、ちょっと待って。おお、もうもったいないって、ここに来てめっちゃ使った。よしよしよし、7分できたぞ。もう次ボスでしょ。よしよし、あ、回復あった。これ一応使うか、満タンなんですけど、後から別に使えんしね。さて、私はボスを倒せるのでしょうか。今日ラストのチャレンジいきましょう。なんか褐色の男が出てきて、危険だ逃げろって言われて、でも立ち向かう主人公、そんなストーリーでした。ここに来るのは2回目です。因縁のこいつを葬り去ります。よしよし、ちょー、仲間いなかったっけ。あ、ちょっと待って、フェステちゃんもいないのか。あー、最後の足技やめ、これやばい、ちょっと待って、あれ来なかった、あ待って、よし、技覚えんと避けづらいよな。なんかドーンってしてくる衝撃波みたいなやつがあったけど、まあ避けたんやけど、あ待って、もう普通にさスキル、あ、もうスキル発動中やと避けられん、あ、マジじゃ、これじゃない、なんか衝撃波、よし、あ、待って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 、あ、今チャンスなのに。ねえ、あの黄色いメーター何、ずっと復活するやつ。お、蓄積した、ちょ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 、え、普通に行けそうなんだけど、行け、あー、避けろ避けろ避けろ避けましょう、ちゃんと避けてください。あー、マジ、一発でしょ、ほら、はい、あー、よし、あー、倒せた、よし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 、これがマジで難しかったんだよ、できなかったの。強くなったわ、ちゃんと強化したから。ナイス。この男、私がなんかエーテル界に帰る前に見たよね、なんか最初の時に。さすがわしの第一下僕じゃ、ようやった。オープニングかなんかでも真ん中にいるよね、この人。はいかな。応急処置はしたが、しかるべき場所で手当てをする必要がありそうじゃ。この方を連れて先に出口に向かっていただけませんか。私たちはここに残って。アバリティアの解放を行います。ま、その方が良いじゃろうな。しかし、お主ら二人で大丈夫か。私はエーリンゼ様の護衛です。命に代えてもお守りいたします。それに、主だった敵は先輩が倒してくれましたので。よし、では、わしらはこやつを連れて先に行こう。
途中に教団の駐屯地があったな。あそこでよかろう。それではよろしくお願いします。私たちもすぐに追いかけますわ。ということで、音なき都クリアしました。よし。ん、オムニストロンがならんかった。あ、これね、謎の機械もらったんだよね。これパチパチバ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 チしてない。倒されたバリティアは数分から数時間後に消滅します。なるほど。おお、よし、報告しましょう。音なき都が解放されました。どこに報告って言った？ここか。飛びましょう。よいしょ。いやー、ちゃんと装備揃えて、で、そのスキルもちゃんと、その一人だったら防御とか、あ、また湧いてる湧いてる湧いてる。何？あ、さっきのやつ、あ、さっきのやつや、さっきもあの、ちゃんと有効化しましたので私、あ、駆け回るな。攻撃しなさい。よしよしよし。ラッキーラッキー。やばい、声が出ない。助けて。声が出ない。もうね、さっきの音なき都で私は全ての力を使い果たしたのかもしれない。声がサガサでさ。あれ、おらん。どこ行ったの？いたいた。疲れる。蹂躙されてる。赤い AOE みたいなの、多分味方っていうか人間の冒険者の攻撃なんだろうけど、敵の攻撃に見えて怖いですね。あれかな、スペルキャスターの LB とかかな。さっきも言ったけど意外と男性キャラ多いよね。女性キャラばっかり、ロリばっかりになると思ったけど、マジ男性キャラ多いわ。なんでだろうね。なんか、魅力的だったのかな。主人公感は、まあ結構あるか。まあ、もうちょっと欲を言えば、衣装が増えると嬉しいかな。まだみんな初期装備だし、個性出しにくいから、装備が可愛いの、実装待ってまーす。かわいい装備実装待ってまーす。めっちゃよかったら課金しまーす。かわいい装備、衣装欲しいよね、マジで。おしゃれしたい。夏だし、水着とかワンピースとか欲しいよね。よっしゃー。ちょっと操作が変。これでちゃんとクリアしたでしょう。よし、コンプリート。さっきね、倒し損じゃないけど、まあ報酬は、あれ、報酬拾った？私、報酬拾った？拾ってないね。拾え。ヘアサロンでやっぱりハゲがなくて泣いた。え、ハゲ実装してほしいって言ったらさ、されるんじゃない？わかんないけど、まあヘアスタイルは増えていくでしょう。え、待って、なんか湧いてるくない？あれさ、あの突入前に見た山賊のなんちゃらかんちゃらじゃない？なんでさ、やめようと思ったらネームド湧くの？ちょっと見ていい？さっき殴らずに、あ、まだおる？殴らずに報酬もらわなかったから。あ、いるいる。
やってる？なんか出したらさあ、希望出したら聞いてくれそうじゃない？わかんないけど、希望が多ければ実装されるかもしれんしな。言わんとわからんしな、必要かどうかもね。モヒカンはないです。モヒカンもないです。無難な髪型しかないね。キャラクリの時よりベータ版？ベータ版じゃないわ、あのベータテストじゃない、なんだっけあれ、ベンチマークか、ベンチマークのキャラクリよりは本編の方が多分あった。量は増えてたけど。まあ今後増えるでしょう。それが課金かなんだかわからないけど、めっちゃ逃げるやん。これだけ人いてもさ、結構硬くていいね。みんなに報酬が行き渡る。ヘルビーフェイズ。なんか落ちてるぞ。これ何？これ私のじゃなくて、なんか落ちてるんだけど、宝箱。え、人の宝箱も見えるの？なんだ？宝箱落ちてるって拾えんの？戦闘中だから拾えないのかな。味方の HP の減り、えぐいね。結構みんな弱いじゃないけど、あれかな。あ、でも結構食らうっちゃ食らうかも。どうした？よいしょよいしょ。え、これ何？あ、ちょっと待って、これ誰の？人の？いや、開けられるわ。これ何？これバグ？これなんだと思う？これ。え？なんだろう。宝箱がいっぱいだ。バグだな。バグか、なんだ。めっちゃ拾えるのかと思った。ということで、ちょっと。寄り道をしてしまいましたが、報告して終わりましょう。まあね、裏とかでもやると思うから。さっき見せたようにフレンド登録してくれた人は許可しておきます。あ、許可とかないわ。あの、なんだ、フレンドカード交換しようということで渡します。やっぱめっちゃストーリーかも。おはよう。あ、気がついた。気分はどう？お兄ちゃん。ここは。また演技モード入った。中間地だよ。あのアバリティアは倒したから安心してね。アバリティア。アバリティア？やはりあれはアバリティアか。おお、そうじゃ。なんじゃお主、知らずに戦っとったんか？兄弟の聖地にアバリティア、奴が言った通り。 ID じゃなくても見た見たんって検索したら出てくるよ。騎士団長。あ、いや、君たちが助けてくれたのか。うん、襲いかかるアバリティアをちぎっては投げ、ちぎっては投げ。赤子の手をひねるより楽だったよ。あのアバリティアは赤子のように、なんてすごいんだ。
どうか師匠と呼ばせてくれ。いや、呼ばせていただきたい。弟子ができた。弟子ができたかもしれない。まさかこんな枯れなんだこの純粋なやつは。少女が共に戦ったというのか。お主なかなかに見どころがあるの。気に入った。名は？あ、これは失礼。先に名乗るべきだったな。俺の名はカーベインという。わしはフェステ、こっちは下僕じゃ。ところでお主、なぜあそこに？それは、その、ちょっと調査をしているんだ。友人に頼まれて。だが、その途中であのアバリティアに不意打ちを食らってしまって。そうだ、師匠にお礼をしなければ。助けてもらったのに、このままでは礼を失する。ん？あれ？財布落としたない？あの戦いが落としたのか？金払おうとしたのか。よし、拾いに行こう。今行こう。そして全額わしによこすのじゃ。しかし、今から拾いに行くのは師匠に余計な迷惑をかけることになってしまうのでは。本来ならこの身を持って恩に報いるべきだ。全額ひどいね。有り金よこせじゃん。チンピラみたい。そうか、あれがあった。どうか受け取ってくれ。せめて1割イマジンシード。財布拾った謝礼みたいな。師匠、あ、いや、イマジンシード。師匠とは違う、別の師匠からもらったものだ。師匠おりすぎやろ。不完全なイマジンシードで使えたことはないが、持っていると不思議と心が落ち着くんだ。お守り？他人から見ればガラクタだが、俺には一番の宝物だ。いや、そんな大事なもの。せめてこれをもらってほしい。もちろん、後で相応の礼もする。なんかディスクみたいだよね、今はそれしか。え？過去詞？過去見えるんだけど。なんか知ってるやついるんだけど。おい、下僕。どうした、ぼんやりして。今のは私の記憶？それとも主人公ちゃんとさ喋るんだよね。すごいよね。やつならもう出ていったぞ。若いもんは回復が早くて良いな。フェステはやっぱりロリババアなのか。シードを渡されてもの。ま、何かの役に立つこともあろう。持っておくがよい。なかなかに騒がしいやつじゃったな。しかし、わしは可憐で可愛いと見抜いた目は確かじゃった。カーベイか。今度会ったら金を踏んだくってやろうな。また下僕にするのかな。めっちゃ長いストーリー。アバリティア解放はうまくいったか。はい、おかげさまで滞りなく。ところで、あの方は？先ほど出て行ったぞ。ボタンを押さなくていいから、ちょっとアニメ見てるみたいでいいよね。よかった。さてと、次はどうするんだ。ここから北東。あ、タバク、ここで行くんだ。じゃあランク6にしといてよかったね。次、ストーリーがもう砂漠なんだね。確か途中に遺跡所があるはずじゃ。そこを通り抜けようぞ。ここで解放してないといけないのかな。よし、クリアしました。目標クリア。今日の、あー、なんで？ワンワン。ワンワン出ちゃった。ちょっと。はい。ということで、無事にね、クリアできないとか言ってた、ランク、冒険者ランク上げのクエストも、クリアできました。そして、大人気200個まで、クリアできました。マジでさ、何と戦ってんだ、後ろ。あ、木人あんのか、後ろに。スキル回しやってるわ。スキル回しとかあったっけ。で、まあ、クリアできたので、
まあ進められそうでよかったです。ちゃんと装備とか強化していくのは大事だなと思いました。やばい超うるさい、ここ移動していい？ちょっと早く、うるさすぎやろ、目次あるから。はい、ということで今日の配信はここまでにしたいと思います。スキル回しも何もクールタイム長いよね。なんか木人の周りだけ一生使えるとかにしてもらえればずっと試し打ちできるのに。そうだな、次回の配信はまあブルプロになるかもしれないし、まあ VR で、作ったワールドを紹介とか雑談するかもしれませんが、またやるよっていうのでよかったら遊びに来てくれると嬉しいです。よかったらフォローしてね。お疲れ様、それじゃあまたね、バイバーイ。